あるところに小さな夢がありました。誰が見たのかわからない。それは小さな夢でした。小さな夢は思いました。このまま消えていくのは嫌だ。どうすれば人に僕を見てもらえるだろう。小さな夢は考えて考えて、そしてついに思いつきました。人間を自分の中に迷い込ませて、世界を作らせればいいと。一番目アリスは勇ましく、剣を片手に不思議の国、いろんなものを切り捨てて真っ赤な道を敷いていた。おとなしく歌を歌って不思議の国、いろんな音を溢れさせて狂った世界を生み出した。そんなアリスはバラの花、イカれた男に撃ち殺されて、真っ赤な花を一輪咲かせ、みんなにめでられかれていく。3番目アリスは幼い子、綺麗な姿で不思議の国、いろんな人を惑わせておかしな国を作り上げた。そんなアリスは国の情報、秘密な夢に取りつかれて、くじく体に怯えながら木の下でお茶会、お城からの招待状は母とのトランプ。4番目アリスは双子の子、好奇心から不思議の国、いろんな扉をくぐり抜けてついさっきやってきたばかり。恋弟一番アリスに近かったけど、二人の夢は覚めないまま、不思議の国を覚め